動画編集で絶対に使うべき効果音10選、10個すべて無料でこれ使わないと、あなたの動画の再生数は 83% 減少します。有名な YouTuber や TikTok は皆使ってるから、後で見返せるように保存しておいてください。動画の最後に効果音素材全部差し上げます。他にもシチュエーションごとに使える効果音を30個まとめたから、爆速でバズらせたい人はトップページのこちらから受け取るか、バズとコメントで送ります。